はい、こんにちは。ということで今日はですね、風が少し吹いていて風波がある海峡になっています。それに伴って陸上の方も少し気温が下がっていて、寒いなと感じるようになってきました。ただですね、水中のコンディションはまだ良好となっていて、潜ってしまえば特に水中は問題なくて、浅場から深場までよく見えています。そして連日カエルアンコウがまた新たに発見されてきていて、今日もまた新しい子が発見されました。今日は全部で合計4匹見れていて、カエルアンコウ祭りとなっています。それぞれ居場所も映してますので、この後の水中動画ぜひ見ていってください。そして4つのダイビングサービス合同で作っている WeLove 清少カレンダーが出来上がりましたので、お店にて無料で配布しています。数量限定となりますのでお早めにゲットしてください。もう2020年もあと1ヶ月ちょっととなりますが、まだまだ海に潜っていろいろ生物を見ていきたいと思います。ということで今日も元気に潜っていきましょう。